今から江ノ島スタートです。江ノ島の入り口に来ました。お、トイレすげえ綺麗になってるな。ここは江ノ島天然温泉です。あるかもしれない。お店はやってないですね。飛び地もこれまさ入らないとしょうがないけどさ。ここが有名なおせんべい屋さんです。まだやってません。準備中です。ほや弁財天。62歳にてか61歳に厄年が来るわけね。気をつけよう。ご身長は今日忘れました。よいしょ。
いい朱色してるよね。御朱印帳はここでいただくそうですが、島神社か。養子波の私。